どうも、うどんさぬきの広報担当に就任した四国メタンです。初のフットボールマネージャー監督となった。どうぞお人をつ監督ともにチームの成長を見ていきます。レースを FC 今治にしてこのチームを J1 昇格まで導いていこうと思います。慣れるまで動画作成に悩んでいたもののとりあえず作ってみようと思い雑に開始します。すでにプレイして注意をキープしてましたが、5連勝で一気に2位まで上がって夏の移籍期間を迎えた時からです。この時までのスタメンはこんな感じ。坂野が覚醒して得点を量産、トップ下の木下はエディット選手、その他ローマ字の選手はオリジナル選手、控えはこんな感じ。名前を聞いたことがある選手がちらほら、能力を見ながら使っている。しかし心もとないので補強はしていて、この3人が加わる。浦和から小泉、オリジナル選手から2人の攻撃的な3人だ。殴り合いの方がいいという噂を耳にしてこうなった。守備はこれからスカウトしていく予定だ。とはいえ GK のセランテスがこの素晴らしい能力だったことにもよる。時は流れてシーズンの途中のスタメンです。録画しながらとゲーム作業の兼ね合いでどう見せようか悩んでいますと、まあそんな状態ですが、ハイライトを一試合どうぞ。坂野が怪我をしてフォワードがビシルチェクに変わっております。ハイライトですが、大体ゴールとそのリプレイという感じです。決定機とかオフサイドシーンとかもハイライトで見ることが設定できますが、それをやるとクソ長くなるので未設定です。自分のゴールばかりだとあれなので相手のゴールも見せます。金崎って琉球に行ってたんだ。そうそう、ゴールキーパーもセランテスが怪我をして夏の移籍期間中に獲得したキーパーが代わりに出ています。この試合はとにかく金崎にやられましたね。金崎2位になってからは負けは少ないものの引き分けが多く、首位攻防がデッドヒートでした。このゲーム今のところ J3 の環境だからか怪我が多いです。なのでちょくちょく主力がいなくなります。また国の代表やアンダー21とかに選ばれると代表ウィーク等でいなくなります。その辺がかなりリアルです。かっこ笑い。この試合もなんとか引き分け首位を争いながらシーズン終盤に向かっていきます。今回はここまでです。次回ついに首位決戦。一体どうなってしまうのか。J2 昇格は叶うのか。俺たちの戦いはこれからだで終わるのか。ご期待ください。